二人きりの家族だから。ゆっくりでいいから、ここで頑張っていこう、ソラ。ハル。僕たちは二人きりなんだから。こっち見て、ハル。私のことだけ見てて。あ、初めて会った時一緒にいた子って。ああ、双子の妹なんだけど。さすがのソラって。やっと目を、ハルも白くて儚げで、めちゃんと可愛いもんね。ソラさんとちょっとベタベタしすぎなのではないでしょうか。悪かと、どうせ小さいよ。これでもやれるだけ飛ばしてきたんだよ。だから何だって言うの。何それ。まさか。おじさんからメールが来たんだ。一人ずつなら引き取ってくれるって言われた。別れよう。その方が幸せになれる。自分が再び生まれ変わって人生をやり直せるのじゃ。ハルはいつも私のそばにいた。なのにハルは変わった。ソラ言ったじゃない、すぐに戻る。私のそばから離れない。ハルのことは妹だから、もっと大切にしようって。でも妹だから。ごめんね。空、助けてやれなくて。でもこれでよかったのかもしれない。二人で誰もいない遠い世界に行ければ。朝、二人きりの家族だ。朝が泣いている。ゆっくりでいいから、ここで頑張っていこう。ただ、僕たちは何かを二人きりなんだから。こっち見て、タキ君。ある。覚えてる。私のことだけ見てて。あ、初めて会った時一緒にいた子って。ああ、双子の妹なんだけど。さすがのソラって。肌も白くて儚げで、男子もめちゃくちゃ可愛いのね。ちょっとベタベタしすぎなのではないでしょうか。あるか。本当に自分のおっぱいできるの。これでもやれるだけ飛ばしてきた。だから何だって言うの。消えてく。まさか。おじさんからメールが来たんだ。一人ずつなら引き取ってくれるって言われた。誰だ。別れよう。その方が幸せになれる。運命だと神が再び生まれ変わって人生をやり直せるのじゃ。夢は目覚めればいつか消える。ハルは違う、いつも私のそばにいた。あの人も、あの人も変わった。ハルだと。ソラ、言おうと思ったんだ。言ったじゃない、お前が世界のどこにいても必ずもう一度会いに行くって。ハルのことは妹だから、忘れたくない人、もっと大切にしようと。でも妹だから。君の名前は、ハル。ごめん、ソラ、助けてやれなくて。でもこれでよかったのかもしれない。二人で誰もいない遠い世界に行ければ。君の前前前世から僕は君を探し始めたよ。その不器用な笑い方をめがけてやってきたんだよ。君が全然全部なくなってチリチリになったって、もう迷わない、また一から探し始めるさ。